寒い寒い、気ぃつけよう。あったかい。寒い。何こう。おわちち。シシャも焼いていこうかなと思います。寒い。焚き火で行ってみよう。焚き火でじっくり時間かけてシシャモを焼くっていうのもええですね。うん、うまいな。熱っ。うほほ。うんうん。最高だ。これぐらいしっかり焼いた方がいいな。うん。じゃあテントの中に戻る前に
最後に盛大に焚き火燃やしてテントに戻ろうかね。ただただ焚き火を眺めるっていうのもいいよ。焚き火が楽しすぎる。さっきまでの寒さはどこ行ったってぐらい。たまりませんな。おき火状態になった。完全にこのおき火でシャモ焼くしかないか。暑いな。シャモはもうテントの中入ってから続きやろうかと思ったけど、こんな素敵なおき火ができたら続きをやりたくなります。こちらカラッカラになるまで焼こう。それを最後に中に入ろう。そして大体テント内に物を片付けました。あとちょっとだけやけど、あとこれ食ったらテントの中にこもろうかな。開く。
うん、うまい。これぐらいに焼いた方がいいね。うん。うまい。うん。あー、うまい。寒くなってきたな、やっぱり夜になると。うん。なんか、うん。うん。うん。お、うん。うん。もっと。よし。あっち。